2024年4月25日グランツーリスモはバージョン 1.46 になりました。アップデートがね、当たってすぐのオンラインタイムトライアルがこれです。主子なビジョングランツーリスモです。で、ワトキンズグレーンロングコースを一周します。非常に速いです。世界記録の方のレコードがここに表示されております。それによってここのターゲットタイムというものが変わります。1分37秒83で今回りきると13日後に2億クレジット皆様もらうことができます。その間にもね、世界記録更新しようと頑張る方たくさんいらっしゃると思います。更新されたらここのタイムが絶対36秒を出さなきゃならないとかなってくるわけです、うん、ともかく13日後にこのターゲットタイム以内に収まっておくことが大事です。スポーツモードで開催されておりますが、対人戦ではないのでプレイステーションプラスに入ってなくてもプレイすることが可能です。ビジョングランツーリスモですし、新車です。気になるよという方はね、これで乗ってみるのもいいんじゃないでしょうか。そのゴールドの獲得の仕方を今から見ていきましょう。こちらが私が先ほど実際に走った映像でございます。この点線とかね、マーカーが出てますね、うん、これがね、参考にしてほしいんですよね。グランツーリスモ内で速い方のリプレイを読み込むことができるのですが、これが見れるのは実際に走った時だけです。それを録画しました。さて、ワトキンズグレンのコツなんですけど、ここの白線ですね、白線に左タイヤをくっつけて走るといいと思います。白線より左に行くと後で芝生がめり込んでくるんですね。それを避けるためです。で、最初のブレーキングポイント400が見えてます。過ぎました。400がね、見えてきます。これですね、ここのやや手前でブレーキを踏みます。はい、踏みました。今芝生がめり込んでくるところですね。これを避けるためにね、白線より左に行かないのがおすすめです、うん、このグランツーリスモの看板がありますね。この辺りからブレーキを離しながら右に曲げていきます。縁石を目指しますね。過ぎたあたりですね、看板を。走ってる時にはなかなかね、そこまで把握してないんですけど、看板過ぎたあたりから曲げていき、ここでブレーキを離したようです。縁石にフィットさせるために、うん。で、少し待ちます。これ4駆ですし、このシェコダビジョングランツーリスも思ったより曲がらないです。うん、4駆の定説通りに、セオリー通りに曲げてまっすぐ出口向いたらアクセルを踏むという方式で行きましょう。感覚で。これですね。ここはね、外まで。右のタイヤが縁石に乗っかっとれば大丈夫ですか、うん、これを行きます。で、次のあのマーカー過ぎ、マーカーあたりから曲げていくんですけどね。なんとここは耳寄り情報です。アクセル全開です。フルスロットルで曲がります。で、このあたりから、オレンジのね、壁でしょうね。これでしょうね。この辺りから左に曲げていきます。これもブレーキいらないんですけど、曲げが遅れると外れますからね。ここはね、加減してでも内側にくっつけた方がいいです。左の。この辺ですね。ブレーキ踏まずアクセルオフで対応しているようです。私は。飛び込んでいきます。思いっきりです。さて、次も思いっきりますよ。赤いしましまが見えてくるんですけど、これがブレーキ踏んでくださいよのサインなんです。ゲーム上の。これの中まで行きます。500が見えてますね、距離表示。だいぶ行きます、ね。そう、それの過ぎた直後ぐらいにブレーキを踏みます。これですね、今過ぎたんです、うん。で、ブレーキを踏んでですね、離して試験員が待ってますから、そこに飛び込んでいきます。離すところもポイントです、どうやら。そのポイントとはね、このマーカーですね、今。マーカーを通り過ぎようとしてます。過ぎたあたりで離してしまうんですね、ブレーキをもう。離すと同時に離しながら右に切り込むような感じです。ブレーキ離すのも早めって感じ。そうですね、ちょっと早めです、うん。で、エクストリームな車ですけども、意外と安定してるんで、いけますんでね、怖がらずにいきます、このように。マクラーレンビジョングランツーリスモだったらもうおしまいですってとこですね。意外とできるんですね。できるんです、うん。で、頑張っていい感じのところに張り付いていきたかったんですけど、張り付けなかった。この次の左も張り付きます。
ブレ、ここの赤いしましまもこれね、可変で伸びてるんです。わ、飲み込まれたと思ったら、ブレーキ踏みましょう。頑張って踏んで、離して、離したら曲がるんで、いい具合に調節しながら、ブレーキ離して、ここにくっつけていきます。ブレーキでね、今ね、粘ってもいましたね。このように、ちょっとブレーキを踏んで、これがね、一番曲がるなと思ってね、やったんですね。頑張って曲げます。で、アクセルを待ちます。で、待ったんですけど、結構。もうこの辺をめがけてね、飛んでいきますよ。もう踏みました。OK。で、これも飲み込まれて、ブレーキ。張り付いて、待ってたんです。ここはね、今ね。グッ、グッ、トーンです。っていきます。次はね、300の手前です。距離表示が見えてます。うん、やや入るって感じです。赤いしましまより。ここでブレーキ。で、もう右に切る。で、頑張って張り付いて、そいです。これもまた入って直後です。で、ややもう早めに切ります。頑張って、ここ、目指します。当たりがちですけど、頑張っていきます。これも入ってから。ということで、全部です。最後のやつ。ブレーキをね、遅らせて、いい車です。このね、アクティブエアロがね、エアダムブレーキか。あの辺がね、効くんでしょうね。ブレーキと一緒に立ち上がりますから。制動力めっちゃ高いです。ってやると、35秒842です。これがね、多分ゴールド取れるんで、35秒842だから、うん、ここより1秒2か早いんで、多少ずれても皆様真似してもらったらゴールド取れると思うんですよ。その真似してもらうのにね、アシストセッティングもこれが意外と重要です。ABS、これを弱いにすることによって止まります。止まりますが、曲がらない傾向になりますね、うん。でも結構ブレーキ強めに踏むところ多いんで、今回は止めにしましたね、うん。止まる設定。で、あとはね、スタビリティマネジメントやカウンターアシストはオフ。これ自由度高い設定です。ギアチェンジが今回ないので、ここは何でも、そこは楽です。何でもいいですね。うん、この設定でやったら、だいたい私と同じように、物理的にはやれるようになります。で、ずれても大丈夫です。この解説見たらできるようになると思いますし、この解説まとめてるとはいえちょっと長いんで、この後ね、できれば今日か明日にはね、ラインが見える走行映像というものをね、出しますから、それをね、何回も見てやってほしいんですね。その映像が出たらね、なんでしょうね、概要欄を開いてみてください。とにかくね、動画の中でも何回も見てくださいって申し上げてるんですけど、概要欄を見て、そっから再生リストというものにアクセスできるようになってます、はい。そこの再生リストというものになって初めてね、リピート再生という機能が YouTube 上で使えるんです。それをね、リピートしながらアタックすることをお勧めします。このイベントに参加すること。そしたらね、覚えることができると思うんです。なのでね、ぜひよろしくお願いします。私たちの解説をね、活用してほしいんですね。お役に立ちたいんです。ということで、解説させていただきました。ビジョングランツーリスモ新車で楽しくアタックできます。スポーツモードがオープンしている方なら、プレイステーションプラスに入ってなくても誰でもできます。楽しくタイムアタックして成績、優秀者には優秀な成績を残せれば2億クレジットが獲得できますので、皆様よかったら参加してみましょう。その時のお供によかったら私たちの LINE が見える走行映像や解説もお供にしてください。ここまでお届けしてまいりましたのはエクストリームアーティストのラブリエとモラでした。皆様、動画のご視聴どうもありがとうございました。また会いましょう。 See you next time.